声優の内田おすうま、31、と日高里奈、29、が1日、結婚を発表した。内田祐馬&日高里奈が結婚。内田は、所属事務所のホームページや自身の SNS にて結婚を報告。インスタグラムでは、日高さんは、明るく前向きで、仕事に対して誠実に取り組む姿が尊敬できる方です。この先、互いに支え合いながら共に前に進んでいきたいと思っておりますので、皆様にも温かく見守っていただけたら嬉しいです、と綴った。また、目の前のことを精一杯頑張ることしかできなかった不器用な自分を見つけて、応援してくださった皆様に深く感謝申し上げます。わからないことやできないこともまだまだたくさんある自分ですが、今よりもっとなりちゃんして、たくさんの笑顔を作っていける活動にしていきたいと思っています、と意気込みを伝えている。日高は、自身の公式 X、旧 Twitter で結婚を報告し、明るく前向きで、いろいろなことに挑戦し何事も楽しむ姿にたくさんの笑顔とパワーをもらっています、と内田についてコメント。これまで多くの方に支えられ、そして素敵な作品やキャラクターに恵まれ歩んでまいりました。これからも一つ一つのご縁を大切に、声優、役者として頑張ってまいりたいと思いますので、引き続きよろしくお願いします、と伝えた。内田は1992年9月21日生まれ、呪術廻戦シリーズの伏黒恵み役、ブルーロック、見かけレオ役、フルーツバスケット、相馬教役など、様々な作品で活躍。歌手としても活動している。日高は1994年6月15日生まれ、ソードアートオンラインのシリカ役、トロピカルウジュ、プリキュア、ローラ、キュアラメール役などの作品で活躍している。